じゃあ聞いてみようかな。1番ワクワクもんだ、2番甘い匂いがする毛布、どっちですか？甘い匂いする毛布。みりんちゃんどうですか？ピンポーン、拍手、大正解。それじゃあミラクルお願いします。はい、どうもありがとうございました。で、みんなもね、他のみんなもすごい分かってくれたみたい。どうもありがとう。さあ、そしてね、次はね、ジェスチャークイズにしてみたいと思います。プリキュアが今